変態ジュンケルです。今回もご視聴いただきありがとうございます。それでは当社初登場最終型サンバーディアススーパーチャージャー S7 を総額170万円にて今からジュンケルリフレッシュ作業期間にて全国先行ご予約開始します。ご予約方法につきましてはこちらの当社メールアドレスにて件名の方にサンバーディアス S7 予約と記載いただきまして本文の方にお名前、ご住所、ご連絡先を必ず記載の上こちらの当社メールアドレスまで送信ください。なおご予約につきましてはご制約前でございましたらキャンセルは可能でございますんでお気軽にメールいただければと思います。あともしご予約期間中に予約がなかった場合もしくはご制約に至らなかった場合は中古車情報サイトグーネットで改めて販売を開始いたします。その場合は今のこの170万のお値段よりぐぐぐと高くなりますのでご了承ください。それでは愛知県より入庫しましたサンバーディアスの外装内装の現状の方から詳しくご案内いたします。ちなみに一つ言い忘れておりました。こちらの前オーナーさんは僕を超えるサンバー愛への超ド変態の方です。そのド変態ぶりが今後じわじわと分かってきますのでそちらも含めじっくりと観察してください。はい、それでは先行ご予約スタートしましたので最初から詳しくお見せしていきます。まずはフロントの方から、はい、ズームでお見せしていきますのでまずはじっくりとご覧ください。はい、それでは次はジュンケルチェックを超厳しめに見てお伝えしていきます。まず艶の方からバリバリございますね。これ洗車すらしてないほんと来たそのままの状態です。それでこの輝きフロントバンパーもめちゃくちゃいいっすよ。うん、で目立つ傷へこみっすね。これもね、僕には見つけられないレベルですね。ないんじゃないかな。飛び石すら、ほぼというか、どうなんやろ、ないんじゃないこれ。そんなレベルですね。うん。はい。フロントバンパーの傷も見つけるのが難しいほど、かなり少ないっすね。どこだ？どこにある？あ、これか。ここにうっすらとありますね。はい。今のところ、それぐらいしかちょっとわかんないっすね。はい。んで、この黒いパネルは後から貼り付けた社外品になります。はい。で、これがだいたい3万円ぐらいするんで、このもの自体もなかなかいいお値段がするというのと、多分ブルーリミテッドがここが黒なんで、それを意識したカスタムですね。はい。では次は左サイドに入っていきます。左フロントフェンダーに入ります。はい。まずはこんな感じです。いかがでしょうか。傷へこみあるかな？ああ、
方々ないんじゃないですか。僕にはちょっと見つけられないです。こちらもはい、こんな感じです。では左ドアに入ります。はい、まずはこんな感じですね。はい、では、傷へこみっすね。これも変態角度から見て、全然わかんないっす。わからん、逆側。はこちらもわかんないっすね。はい、そんなレベルっす。で、左サイドミラーっすね。これもこんなレベルですと。傷はここかな、ここにちびっとだけあるレベルですね。はい、でね、これ純正のホイールキャップなんですけど、このキャップすらこのレベルっすよ。傷はねえわ、輝いているわ、ようわからんレベル、すごくないっすか。で、次は左センターパネルっすね。はい、ここ錆びやすい箇所なんですけど、こんな状態っす。はい、錆の差の字もねえんじゃねえかっていうぐらいもう輝いちゃってるんで。はい、それでは左のスライドドアに入ります。まずはじっくりとご覧ください。はい、それでは傷へこみを検証していきましょう。変態角度から見ていきます。うー、難しいね。どこにある、どこにあるんだ。逆側は、あー難しい。ちょっと待ってくださいね。あえて言うならば、まあ、この辺っすかね。この辺にエクボと言うべきか。これ多分ね、まあ、ちょっと新車をまじまじと見たことがないんで何とも言えないんですけど、最初からあるもう歪みレベルが若干見えるかなという感じです。これ多分ね、盤形ってもう最初から新車のとこから歪みがあるんで、もう何とも言えないんですけど、そのレベルです。もう一つはここですね。ここにほんのちょこっとのエクボかなが見えるぐらいですね。あとはまあここもちょっと歪みレベル、エクボまでじゃないかな、歪みレベルのへこみが見受けられる感じですね。はい、まず最初のここですね。新車の時からの歪みなのかエクボなのか、ちょっと微妙な感じがあるのと、あともう一つが本当この角度でわかるかわからないかのレベルなんですけど、これか、ここにちびっとあるのと、あとここか、ここですね。え、どこやった、ここか、ここにもちびっとだけある感じですね。はい、ただね、言われないとわからないほどのレベルです。はい、では次は左リアのクォーターパネルに入ります。はい、まずはご覧ください。
はい、こんな感じです。では厳しめのジュンケルチェックに入ります。変態角度で見ると、あ、ここやね、ここにちびっとエクボがあります。はい、あとはわからん、ちょっと待ってください。あとは、あ、ここにちびっとございますね。はい、どこだ、これ、ここっすね。ここにちょこっとだけございます。はい、これもエクボなのか歪みなのか、ちょっと微妙なレベルっすね。はい、この下はもう全然わからんっすね。はい、で、錆びやすいここっすね。ここも全く問題ございません。はい、では逆側に入ります。はい、右側のリアクォーターパネルですね。では変態45度の角度に入ります。はい、こちらは僕には全くわからないほど綺麗です。では右のスライドドア、では変態45度の角度、はい、右側も左のスライドドアと同様にこの辺に歪みがある程度ですかね。だからこれ多分エクボではなくて、まあ新車の時からある歪みじゃないかなという予想をします。あとはわからないレベルでめちゃくちゃいいです。で、一つ気づいたところがこのちょっと下側になります。はい、下側のここですね。ここと後ろ側のここですね。ここにちょっとサビが出ている感じですね。これは間違ってジャッキをここにかけた形跡があります。はい、そのためにちょっと色が剥がれてサビが発生していると。サンバーの場合のジャッキポイントはこの奥側にあるんで、ここに間違ってジャッキをかけてしまうっていうのはまあまああるあるです。はい、なんでおそらくこのオーナーさんはド変態なんで、奥にあるジャッキポイントは知ってたと思います。間違ってここにジャッキをかけてしまったっていうのはあくまでも予想なんですけど、タイヤ交換とか、まあ、整備とか出した時にサンバーを知らない人がここに誤ってジャッキをかけたんじゃないのかなという予想をします。はい、なんで逆側もそうなってんのかな、ちょっと見ましょうか。はい、左側です。あ、こっちも一緒ですね。誤ってここにジャッキをちょっとかけてしまった跡があります。で、フロント側にも同様に間違ってここにジャッキをかけてしまった跡があると。あとちょっと今気づいたんですけど、ここですね、ここにへこみがあります。はい、ここもなんか間違ったんかな、ちょっととここは不明っすけど、まあ錆とかは発生してないです。へこみですね。はい、ただ横から見るとちょっと全然わかんないです。気づかないレベルですね。はい、では右側の運転席ドアに入ります。はい、では右ドアズームアップからご覧ください。
では変態角度に入ります。はい、ではまずはここっすかね。ここドア取っ手の下ですね。これか。ここにちょっともうカメラではもう映らないレベルなんですけど、歪みレベルがございます。あとはここですね。ここにハケ塗りしたのかなという、ちょっとわからないですけど、跡があるような気がします。で、上側ここっすね。ここにも見えるかな、ちょっと傷をハケ塗りした跡がございますね。はい。その他は僕には全くわからないっす。はい。サイドミラーも、あ、こっちは木ですね。こっちは問題なさそうですと。では次は屋根に入ります。はい、じゃあまずはフロントの角度からお見せします。いかがすか？こっから見る分ではパーフェクトだと思うんすけど。それではサイド。はい、左サイドの角度からになります。大丈夫っすね。綺麗っすね。では逆側。はい、右サイドの方向からになります。屋根からクリアの劣化が始まるんすけど、このディアスは全くと言っていいほど劣化がないっすね。綺麗やね。素晴らしい。では後ろの角度。はい、後ろからの角度になります。ここもパーフェクトじゃないですかね。では外装のラスト、リアゲートに入ります。ズームアップ。変態角度。はい、一応見つけたのはここっすね。ここにちょいエクボがございます。あとこちらとここに傷なのかな、汚れなのかなというレベルぐらいのものが見受けられます。はい、とりあえず僕が見つけられるレベルはこれぐらいっすね。はい。では次はリアバンパーに入ります。はい、リアバンパーです。はい、ここはちょっとわかるかな。まずはここっすね。ここにちょっと傷跡があります。んで、ま、ここにもちょびっとあるのかな。で、ここにちょこっとエクボ。で、点々と傷のようなものがあるのと、ここにもちょっとだけエクボありますね。はい。んで、逆サイドが、ここっすね。ここはサビが伴うちょっと傷がありますね。ハケ塗りっすね。はい。で、左サイド。逆側と同じく、ここに傷がありますと。それぐらいっすね。はい。この状態だけでも、よく見るディアスは、これもベコペコになってるんで、すごくいいレベルのはずです。はい。では次は、内装の方に入っていきまーす。はい、では、内装に入ります。
運転席ドアの内側からスタートします。まずこの場所で僕が指摘するところはございません。で、前オーナーさんの変態度合いパート1、フロアマット、こちら純正のフロアマットになるんですけど、なんとこれを2枚重ねで引いております。では助手席、助手席に関しても僕からの指摘はございません。ちなみにこちらも前オーナーさん変態度パート2、助手席も運転席同様純正のフロアマットを二重重ねで敷いております。ちなみにもちろん完全禁煙車でございます。こちらも未使用ですね。さらにシフトノブについている 4WD 切り替えスイッチのこのカバーの赤色、ほとんど色あせしてないです。それでは後部座席に入ります。まずは右のスライドドアの内張りの方から移していきます。はい、右側後部座席シート、綺麗っすね。左側後部座席シート、スーチャーのシートでかっこいいっすよねこれ。で、またまた前オーナーさんの変態度パート3、こちら後部座席の純正マットもなんと2枚重ねで敷いております。では右側の方からお見せします。はい、左スライドドアの内張りの状態になります。こちらも綺麗っすね。僕の指摘はございません。ついでにフロントシート裏側っすね。はい、これもこのレベルです。運転席シートの裏側もこんなに綺麗ですよ。で、屋根っすね。屋根ももちろん全く問題なしです。では、荷台の方に入ります。はい、後部座席の後ろ側ですね。これは若干汚れが付着しているのかなというレベルっすね。はい。でもまあ、綺麗な方だと思いますよ。厳しく言ってのレベルなんで。で、下のマットっすね。
これも純正マットなんですけど、これがね、むちゃくちゃ綺麗。はい、こちらに関しても指摘はないですね。はい、サイド。なんじゃこれって感じじゃないですか。逆サイ。で、リアゲートの内側です。これが現状ですよ。で、リアスでよくあるあるなのが、リアゲートのこの底っすね。ここが錆びやすいんですけど、錆びてなーい。綺麗っすねー。はい。では、次は、リアバンパーを開けて、中をお見せします。来ました。ではお見せします。リアバンパーの内側から。マフラー、エンジン、その周り、そしてこちら、見たことないですか、この綺麗さ。このレベルとなると、もしかして神かもしれないです。いや、それ以上かも。それではエンジン上のカバーを開けてご覧いただきます。こちらも来ました。全オーナーさんのド変態ぶりも含めご覧ください。エンジン周り、神確定です。で、ド変態箇所が、まずこれですね。エアコンのパイプ、アルミテープを巻かれてしっかりと保護されてます。さらにこういった箇所ですね。ここも多分このチューブとチューブを振動で削れないようにバンドで固定されてます。はい、これも一緒ですね。このチューブ類同士を振動で傷つけないようにバンドで固定されていると、そういった感じですね。これも一緒っすね。はい、あともこちらほらございますね。うん。で、いかに前オーナーさんがここをしっかり監視してたかという証拠が、さっき外した上の蓋にございます。
はい、こちらがさっき外した上蓋になるんですけども、まずここ向き前と記載されています。はい、まあ、さらにエレメント交換シールも貼り付けてあります。なんでここに前と書いてあるということは、このカバーを何度も外してエンジン周りをメンテナンスされてたのかなという予想をします。さらにこれの裏側、はい、裏側になります。まず1周分傷防止用のテープがしっかりと貼られております。はい、1周ですね。で、さらにこれアルミシールが右側だけに貼られてます。この箇所は下にベルトが回るんですごく汚れやすいです。それを知ってて汚れ防止と熱焼け防止のためにアルミシールを貼られたものと思われます。これだけまずは変態レベルの前オーナー様です。ではエアーエレメントを見てみましょう。はい、まずエアフィルター表がこんなレベルっすね。綺麗ですね。で、裏側、はい、このレベルです。もちろんサビは付着しておりません。いいっすね。これは社外品のエアフィルターかな。では中を一発目吹きます。おー、すごいっす。いきますよ、一発目。はい、これが一発目拭いた汚れの状態です。油汚れのみでゴミとサビは一切付着しておりません。このレベルです。来たねー、これは来たよー。あ、中お見せしますね。見えるかなー。よいしょ、見えますか。こんなレベルっすよ。ここなんてもうテカってますからね。すごくないっすか。もう拭かなくてもいいな、こんな綺麗やったら。はい、2回目です。ほとんど汚れが付着しません。ということは、フレームの中が楽しみですね。いやー、マジかよ。すげえぞ、これは。はい、こちらは交換レベルではないですけど、一応交換しちゃいます。まずは外装内装エンジン周りの現状状態をお見せいたしました。ジュンケルチェックで厳しく見て何点かはあったんですけども、ただ現状でこのレベルのディアススーパーチャージャーはなかなか見つけられないと思います。当社としましてもこれだけ状態のいいものはおそらく最初で最後になる可能性が大です。ただいまジュンケルリフレッシュ完了期間の間にて全国販売開始に向けて先行ご予約受付中です。ご予約方法はこちら当社メールアドレスまで懸命にサンバーディアス
S7 とご記入いただき、本文の方にはお名前、ご住所、ご連絡先を必ずご記載の上送信いただければと思います。ちなみにこれまでの先行ご予約を数件受付させてもらった場合は順番にご連絡をさせてもらってたんですけども、今回はリフレッシュが終わった時点でランダムにご連絡させていただきます。なのでご予約期間中はこれから配信させてもらう内容も含めじっくりとご覧いただいてからメールをいただいても大丈夫です。なのでこれから準ケルリフレッシュが完了するまでの間のご予約期間中にこれからも配信させてもらう動画をゆっくり見ていただきながらご予約メールをいただければと思います。あとご予約につきましてはキャンセルいただいても可能なのでお気軽にご予約メールをいただければと思います。それでは次回は S7 下回り現状の検証に入ります。神ゴッドかもしくはそれを超えるスーパーゴッドか、さらにさらに全オーナーさんの本当のド変態ぶりがこの下回りでわかります。僕が驚いたぐらいなんで、まさかこんな対策をしているとは思いもしませんでした。ぜひ次回もご覧ください。